ちは。先日5月12日は母の日でした。皆さんは日頃の感謝の気持ちを伝えることができましたか？ちなみに私はカタツムリ好きの母のためにカタツムリの置物をプレゼントしました。それでは瞬間文教タイム、今週のラインナップです。まずはこちらの話題です。文京区観光ガイドの案内で区内のさまざまな場所を巡るツアーがあるのをご存知でしょうか？先日私もあるツアーに参加してきました。今回のツアーはお茶の水駅聖橋付近からスタートです。そして今回のツアー名は金栗荘青春の地文京区を巡るツアーに参加しています。この法統師範学校が金栗四三さんが明治42年にここに入学するわけです。その時の校長先生が加納治五郎と、つまりこの辺り、大体この辺りです。今回のツアーは大河ドラマ伊達天の主人公、金栗四三青春の地である文京区各所を巡るもの。ツアーでは観光ガイドが金栗四三や加納治五郎の文京区とのつながりを説明してくれます。ツアー途中では文京区を代表する文豪ゆかりの地にも立ち寄りました。これは若竹座ですけど、で夏目漱石やそれから正岡子規なんかも好きでよく通っていたり、樋口一葉が邦子さんと一緒にここで小間物を買い揃えてましたり、金栗四三の企画展が開催されていた文京ふるさと歴史館にも立ち寄ることができました。次の行き先は加納治五郎が設立した講道館です。加納治五郎先生の銅像ですね。何しろ柔道の開発した人ですね。大変強かった。ツアーのゴールは金栗四三が通っていた東京高等師範学校を前身とする大塚の筑波大学東京キャンパスです。日本の金栗四三選手、ただいまゴールインしました。記録は54年8ヶ月6日と5時間32分20秒3であります。ツアーの最後は金栗さんがゴールインしたということで、我々も一応ゴールインということになりますが、普段何気なく通っている道が金栗四三が実際に走った道だったり、文豪が住んでいた町ということを改めて知ることができ、とてもためになるツアーでした。今回のツアーで文京区民の私もまだまだ知らないことがたくさんあるなと感じました。これからも機会があればこういったツアーに参加したいと思います。では続いての話題です。区では来る東京2020オリンピック・パラリンピック競技大会に向け、そのホストタウンでもあるドイツとの交流事業を進めています。現在その一環としてドイツ語を学べる講座が開かれています。この日開かれていたのは、文の都でどんどんドイツ語講座の会話を中心とするものです。Wie war Ihre Golden Week?講座は最初にドイツ人講師の方との簡単な会話から始まりました。私よく言う言葉、sehr gut、 とてもいいってこと、とても良い。 K さん、 wie war Ihre Golden Week? Was good? Das wunderbar. Wunderbar, wunderbar. 素晴らしいって感じですね。 Wunderbar.そして長いゴールデンウィークの間に出していた宿題の答え合わせ。じゃあまずマサミさんからC1A。ここでもドイツ語での会話をしながら進められていきます。Sie heißt Amina。Wie alt ist Mustafa?講座は今回で4回目とのことですが、受講者の皆さんは講師の方のドイツ語をしっかり理解されているようでした。楽しくやらせていただいてます。学生時代第二外国語はドイツ語だったけれど、それ以降全然ドイツ語は喋ってないんで、区から来た区法を見て受けてみようかなという気持ちになりました。
2人の子供を子育てしながら OL やってます。先生と教え方も上手ですし、全然違う年代の方と喋りながら学べるっていうのもすごい楽しみの一つでもあります。はい、ドイツ人の講師の方に直接教えていただくのもとてもいい機会ですし、受講者の皆さんは異世代交流も楽しまれているようでしたね。では続いての話題です。区内の設備投資に取り組む企業を支援するための補助金制度のご案内です。経済課の薄井さんにお話を伺います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。文京区持続可能性向上支援補助金というのはどのような制度なんでしょうか。はい、文京区持続可能性向上支援補助金は生産性向上特別措置法に基づいて先端設備導入計画を作成し、設備投資に取り組む区内の中小企業を支援するため、先端設備の取得等に要する経費の一部を区が補助する制度です。これまでも先端設備等導入計画を作成し、文京区の認定を受けた企業は新規設備投資の固定資産税が3年間ゼロになる特例を受けることができました。今回の制度はそれに加えて補助金を交付することでさらに支援の内容を充実させました。複数の制度が利用できるんですね。対象となるのはどのような経費なんでしょうか。はい、補助金の対象となるのは次の設備を導入するためにかかる経費です。今までに認定されたものには製本設備、産業用デジタル印刷設備、切削設備、塗装設備、食品加工設備、業務用冷凍庫があります。補助対象となるためにはどのような条件がありますか。次の3つの条件をすべて満たすことが必要です。1つ目は区内で営業する中小企業であって、かつ申請時において区内で引き続き1年以上事業を営んでいること。2つ目は補助金の交付を申請するまでに納付すべき住民税及び事業税を完納していること。3つ目は生産性向上特別措置法第40条第1項に規定する先端設備導入計画を作成し、同条第4項の規定により区の認定を受けていることです。認定を受けるためにはどのようにしたらいいんでしょうか。先端設備等導入計画には要件がありますので、詳しい要件及び申請の流れについては区ホームページをご覧ください。それでは補助内容についてはどのようになっていますか。補助内容は先端設備等の取得、運搬、設置、撤去等に要する経費の一部を補助します。補助額は経費の3分の2の額とし、50万円が限度となります。最後にこちらの補助金の申し込みについてですが、はい、文京区持続可能性向上支援補助金の申請書はシビックセンター地下2階の経済課窓口でお渡しするか、または区のホームページからダウンロードすることもできます。申請は先着順に受け付けており、予定件数に達した時点で締め切らせていただきますので、お早めにお申し込みください。続いて文京シビックセンター全館休館のお知らせです。文京シビックセンターは5月19日日曜日、電気設備点検のため全施設が休業します。それに伴い区民サービスコーナーは地域活動センター併設の区民サービスコーナーも含めてすべて休業します。なお戸籍関係書届のお預かり、マイカ総許可証の発行は文京シビックセンター1階の時間外受付で行います。詳しくは戸籍住民課または施設管理課までお問い合わせください。ご迷惑をおかけいたしますが、ご協力をお願いいたします。瞬間文京タイム、それではまた。